の志望校だけの対策ができる入試直前パック、申し込み受付中。詳細は LINE のこちらのボタンをクリック。量が質を担保するわけではない。入試情報から勉強法まで受験生に役立つ情報を何でも話していきます。受験トーク、それでは始めていきましょう。学びズムの佐藤です。高井です。こんにちは。こんにちは。はい、それでは本日の質問です。はい、僕は関西学院大学と関西大学の社会学部志望です。関大と関学を15年分ずつ、センターも15年分するつもりです。これを2周しようと思います。はい、学びズムの先生たちは生徒たちに他本何周するべきか指導されていますか？あと先生方の体験談なども教えてくださったら幸いですっていう風なところになるんですけれども、ちょっとすごい、すごいですね。90回2周するってなったら90回分するっていうことですから、90回、3ヶ月、1日1回やるってなったら3ヶ月、うん、か、これ現役生やったらすごいですよ、うん、もうすごいことですよ、これすごい。まあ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 、まあ、15年っていうか15日定分ってことやね。そうですね、うん、おそらくそうやと思います。これもう15年度全部やるってなったらもう100をくだらないんで、図書館やん。どんだけ持ってる。いや、もうすごい、逆に集めれましたね、よくっていう感じですね。これはそのすごい、うん、愛があるなっていう感じではありますね、うんうん。まあそうですね、僕としては過去問に何を求めるかっていうのがまず大事だと思うんですよ、うんうん。過去問に求めるもの次第では、まあ、90回分やるっていうのはまあまあまあありかなとか思ったりするんですけど、もしその過去問をやり終えた先に何を求めるのかっていう基準がこれとね違うものがあるんやったら、軸が違うものがあるんやったら、90回やるっていう時間は、かなり無駄になっちゃう可能性が高いです、うんうん。っていうのもね、赤本っていうのはその大学の過去問を載せているものなんですけど、単なる演習書として使っていくんだっていう意味合いだったら全然いいと思うんですよ、まあ、それでも90回はねだいぶきついと。それでも90回はだいぶきついと思いますよ、うん。やけど単なる演習書やっていう風にステップやっていう風に思うんだったら、全然いいんですよ、うん。ただそうではなくて、赤本を通してその例えば関学なんやったら、その関学のこの問題を解けば今の自分のその何やろ合格点と自分の点数っていうその相対的な位置づけが見えるじゃないですか。で、受かるためにはあとこれぐらい、いやこれぐらいちょっと成績を伸ばさないといけないな、あ、じゃあ何をやっていかないといけないんだろう、自分には何が足りてなかったんだろうっていう風なインプットに戻っていくためのなんて言うんですかね、門番じゃないですけど、うん、受かるためにはこれやっていきや、はいもう一回やってきて、はいやってきてや、やってきてやっていうのをラリー繰り返していって、その門をくぐり抜けるための登竜門だと思ってるんですよ、うん、僕はね、うん。なので門を一生ぶつかりまくってる状況になってしまうんじゃないのっていう風なイメージがあるんですね。結局それを超えないといけないわけですから、ぶつかったんだったらもう一回レベルアップして、ぶつかってレベルアップしてっていうのを繰り返していくっていう、こっちの方が大事なんですよね、うん。ここはもう一瞬なんで、うん、こっちの方が大事なんですよってなったら、このスケジュール感でいく と、そのインプットっていうか、門を越えるための準備期間っていうか、そういったものに時間を費やせるんかなっていうふうに、ちょっとうーん無理かなっていうふうに思いましたね、うん。だからその先ほど言ったように、その問題演習書だと単なるね自分の実力を試すためだけなんだ、ね、うん、という軸があるんやったらそれでもいいんですけど、もしそうじゃないんだったらちょっとやり方変えるべきじゃないかなっていうふうに僕は思います、うん。軸によって違うよねっていう感じですね、はい。高井さんどうですか？2つあって、はい、1個目が受験トークへの質問は LINE 登録後こちらのボタンをクリック。そのセンターをそんなやる必要あるっていうのがまず1個目ですね、はいはい。なんならまあゼロでもいいんじゃないっていうところがあって、うん、そうですね。関大と関学を第一志望にしてるのであれば、多分まあ今までの勉強量とかにもよると思うんですけど、はい、センター利用とかで、うん、あの合格点取りに行くっていうのは結構厳しいんじゃないかなっていうふうに思うので、うんうん、そうですね。それこそさっきユーマが言った通り、センターもその典型問題の演習とか、まあ、時間制限厳しい中での思考回路の訓練みたいなという目的でやる程度に収めといた方がいいかなと思いますね。関学関大を第一志望に据えててセンターに15年分も、うん、あの解くっていうのはちょっと時間帯効果が悪いかなというのが、はい、まず1点、はい。で、2点目がさっきのユーマの話とも被るんだけど、量が質を担保するわけではないという話で、うん、例えば漢字の勉強とかをするっていう風になった時に、何でもいいですけど、うん、じゃあ佐藤の差、佐藤の差、佐藤の差を、はい、人弁に右って書いて、はい、よし覚えたっつって、じゃあそれを100回とか練習しても間違ったまんまじゃないですか、はい、ね、そうですね、間違ってますね。言うと言う言うと言うま
ユウとユウマだいぶもクレイジーですけど、ユウとユウマになっちゃうんですよね、はい、だからそれが分かってない状況でその15年分とりあえずやろうっていうのはかなり計画性としては危険かなっていうふうに思うので、うん、いやでも今の話を聞いてそんなことないっすよっていうふうに思うかもしれないんだけど、質問を読んだ僕らからすると大丈夫かっていうふうに見えてるっていう形にはやっぱなるんで、量と質どっちももちろん大事なんだけど、量をやってれば自動的に質が担保されるっていうわけではないということはちゃんと理解した上で、本当に必要な日程が何日程分なのかっていうのを考え直してほしいかなというふうに思いますね、うんうん、まあそれを踏まえていったら、まあ、何種すべきなのかっていうのは本当に個々の生徒さんによって全然違うんですよ、うん、持ってる時間であったりとかインプットの完成度も全然水準としては違いますから、うん、ほんまにその人によって変わっていってるっていうのが実際のところですね。そうですね。でおそらくその過去もどれぐらい回したかっていう僕たちの経験なんてもそうなんですけど、僕はこうだって言ったとしても多分拓也さん全然違うと思うんですよ、うん、で拓也さん拓也さんの状況があって、で赤本をこういう風な意味合いで使ってるってところなんで、その僕たちの経験談体験談っていうところもそうなんですけど、まあ例えば言うとしたら僕はその漢学に行ったんですけど、漢学の過去問は本当に3回だけですね解いたのは感覚は3回だけになります、まあ、センター試験はそれは やったんですけど、まあ、それでも言うて2000何年かな2012、3年ぐらいから、僕2013年度入学の人なんで、2012年ぐらいまでかな、うん、ですかね、はい、まあはやったとは思うんですけど、まあ、1990何年代みたいなここはやってないとか、うん、全然ありますから、ね、うん、僕たちもその目的があってやるって形なんでただ単に数をこなしてたってわけではないかなと思いますね。です。今のユーマの話聞いてあそういえばって思ったんですけど、15年分やっちゃうと傾向が変わってる可能性があるんで、はい、そこは気をつけてほしいかなというふうに思いますね。そうですね、はい、もう一回その計画を再度練り直して、うん、必要な量を見極めてほしいかなというふうに思います。はい、それではこの動画はここまでしたいと思います。ありがとうございました。最後まで見てくれてありがとう。この動画がためになったと思ったら高評価とチャンネル登録をお願いします。マナビズム公式 LINE では大学別対策の e-book や映像授業を無料プレゼントしているので、概要欄からぜひ登録してください。